1番線にみなとみらい線直通各駅停車元町中華街行きが8両編成で参ります。この電車は菊名でエクライナー特急元町中華街行きの待ち合わせをいたします。電車とホームの間が広く空いております。ご乗車の際は湘南台行きが10両編成で参ります。新横浜から相鉄線内は各駅停車になります。途中停車駅は武蔵小杉、日吉、新綱島、新横浜から相鉄線内は各駅になります。まもなく1番線を特急電車が通過いたします。黄色い点字ブロックの内側へお下がりください。この電車は菊名で急行元町中華街行きの待ち合わせをいたします。電車とホームの間が広く空いております。ご乗車の際はまもなく
線直通急行元町中華街行きが8両編成で参ります。途中停車駅は武蔵小杉、日吉、綱島、菊名、横浜、みなとみらい、馬車道、日本大通りでございます。この電車は菊名で各駅停車です。8両編成で参ります。この電車は菊名でエクライナー特急元町中華街行きの待ち合わせをまもなく1番線を回送電車が通過いたします。黄色い点字ブロックの内側へお下がりください。1番線を特急電車が通過いたします。まもなく1番線を特急電車が通過いたします。黄色い点字ブロックの内側へお下がりください。1番線にみなとみらい線直通各駅停車元町中華街行きの待ち合わせをいたします。電車とホームの間が広く空いております。ご乗車の際は足元にご注意ください。
元町中華街行きが10両編成で参ります。途中停車駅は武蔵小杉、日吉、菅島、福名、横浜、みなとみらい、馬車道、元町中華街行きの待ち合わせをいたします。湘南台行きが10両編成で参ります。新横浜から相鉄線内は各駅停車になります。途中停車駅は武蔵小杉、日吉、新綱島、新横浜から相鉄線内は各駅に停まります。電車とホームは黄色い点字ブロックの内側へお下がりください。この電車は菊名で急行元町中華街行きの待ち合わせをいたします。
電車とホームの間が広く空いております。ご乗車の際は足元にご注意が8両編成で参ります。途中停車駅は武蔵小杉、日吉、綱島、福名、横浜、みなとみらい、馬車道、日本大通りでございます。この電車は福名と伊東線東急多摩川線蒲田方面はお乗り換えです。まもなく1番線にみなとみらい線直通各駅停車元町中華街行きがいたします。黄色い点字ブロックの内側へお下がりください。
線直通各駅停車元町中華街行きが8両編成で参ります。この電車は菊名で急行元町中華街行きの待ち合わせをいたします。電車とホームの間が広く空いています。